5年次になると病院や保健薬局での実習が始まります。ここでも付属病院で働く薬学部教員が学生を強力にサポートします。こうした医療現場のスタッフの直接指導によって、知識、技能、態度はもちろん、医療人として必須の患者さんの命を守るという責任感が身につくのです。こちらはリンデロン点眼液です。はい、非ステロイド系の、こちらも炎症抑えるお薬となっております。ありがとうございます。はい、実際学部の先生も調剤室とかで働いてらっしゃるので、現場の声が聞きやすいというか、臨床に沿った情報はすごく与えてくださると思います。